こんにちは。サッカーコラム J3 プラスチャンネルです。前回の動画の続きです。今オフの J リーグの移籍市場で、センターバックの選手の中で、動向が特に気になる注目銘柄を30名挙げたいと思います。センターバック編は、本動画が3回目です。21人目から30人目まで、合計10名をピックアップしたいと思います。それではスタートです。まず最初は、21人目です。21人目は横浜 FC のンドカ・ボニフェイスです。183センチなので現代のセンターバックとしては標準的な身長ですが、89キロなので体重があります。パワーを生かした守備は圧巻です。自動昇格圏に位置する横浜 FC の堅守に大貢献しています。2024年の J2 で年間ベスト11級の活躍を見せており、彼の評価も大きく高まっています。横浜 FC の J1 復帰はほぼ確実ですが、より規模の大きい J1 のビッグクラブが引き抜きを画策することは十分に考えられます。ビルドアップの得意な選手ではないので、現代的なセンターバックとは言えませんが、やはりセンターバックの選手に最も求められる能力は、空中戦の強さや1対1の強さといった守備能力です。非常に魅力的な選手と言えます。弟のンドカ・チャールスは J2 の鹿児島でプレーしています。こちらは左利きのストライカーです。次は22人目です。22人目は FC 東京の木本です。セレッソや名古屋でもプレーしました。184センチとサイズがありますが、足元の技術が高くてボランチの位置でも高いレベルのプレーが期待できます。昨シーズンは FC 東京で主力でしたが、今シーズンは岡哲平や土井寛太など若手の台頭もあって出番が減少しています。FC 東京は優秀な若手センターバックをたくさん抱えています。今、名前を挙げた2人以外にも、190センチの東がいて、さらに、鳥栖にレンタル移籍中でパリオリンピックでプレーした木村誠二、いわき FC にレンタル移籍している大森里央、清水にレンタル移籍している蓮川がいます。31歳という年齢を考えると、今オフ、FC 東京を離れる可能性は、まずまず高いと言えます。木本は高さがあってボランチでもプレーできます。試合を締めくくるクローザーとしての能力も相当に高い選手なので、彼のような選手を必要としている J1 のクラブはたくさんあります。 FC 東京を離れるのであれば移籍市場で人気を集めるでしょう。次は23人目です。23人目はヴィッセル神戸の菊池流歩です。2023年の序盤に大怪我をして長期離脱しました。今シーズンは復活を期すシーズンでしたが、トゥーレルと山川のコンビが盤石ということもあって、リーグ戦は18試合の出場のみ、先発は4回だけ、やや不本意なシーズンとなりました。ムードメーカーになれる選手なので、アジアの舞台もある神戸にとって重要な戦力であることは間違いありませんが、27歳という油の乗り切った時期にレギュラーとしてプレーできないのは非常にもったいない選手です。ヘディングの強さは圧巻で、J1 の中でもトップクラスです。闘志あふれるプレーも魅力です。サポーターからの人気の高い選手です。彼が移籍を決断する場合、多くの J1 のクラブが興味を示すと思われます。次は24人目です。24人目はジェフ千葉の佐々木翔吾です。鹿島ユース出身で2022年に千葉に完全移籍しましたが、183センチとサイズがあって左利き。サイドバックでもプレーできるので、希少価値の高い選手です。鹿島では出番に恵まれませんでしたが、J3 の岩手で試合経験を積みました。経験を積んで、どんどん成長しました。最近は、センターバックの位置でプレーする機会が多くなっていますが、左サイドバックでもプレー可能です。サイドバックとしても、将来性の高い選手です。183センチなので、サイドバックでプレーするときは、大型の左サイドバックになります。3バックの左の適性も相当に高い選手です。こういう選手は日本には少ないので、千葉が J1 復帰を逃した場合、大争奪戦になると思われます。今後、サイドバックに専念するのであれば、日本代表入りも目指せるタレントです。まだ24歳なので、伸びしろはいっぱいあります。代表入りを狙うために、左サイドバックのレギュラーとして、先発で起用してくれそうなクラブへの移籍を本人が希望することも考えられます。次は25人目です。25人目はギラバンツ北九州の工藤です。浦和からの期限付き移籍になります。2023年は J2 の藤枝でプレーしましたが、わずか6試合の出場のみ。
ほとんど試合に絡めませんでした。浦和ユースの時は年代別代表で活躍した選手なので、プロ入りしてからは少し伸び悩んでいましたが、高卒3年目にしてついにブレイクしました。舛本監督を招聘して J3 で躍動した北九州のセンターバックのレギュラーとして目覚ましい活躍を見せています。北九州は後方からパスをつなぐサッカーに取り組んでいますが、工藤がうまくはまったと言えます。正確無比な左足のキックは大きな武器となります。浦和のホイブラーテンは彼にとっては良いお手本です。北九州で大きく成長しましたが、現状で浦和に戻ってもなかなか出場機会が得られないでしょう。2025年もレンタル移籍になる可能性は高いと思いますが、レンタル移籍先は J2 のクラブになるのではないかと思います。次は26人目です。26人目はファジアーノ岡山の鈴木義武です。183センチなのでセンターバックとしては標準的なサイズですが、3バックを採用する岡山では3バックの左で起用されています。精度の高い左足のキックは岡山の大きな武器になっており、彼の存在は岡山のストロングポイントです。 FC 東京の下部組織出身で、当時はボランチでプレーする機会も少なくありませんでした。水戸で成長して2023年に岡山に完全移籍しましたが、欠かせない主力になりました。今シーズンは怪我で離脱した時期がありましたが、彼が先発で出場した試合の成績は10勝3敗8分けです。その一方で彼が欠場した試合の成績は5勝4敗5分けです。大きな違いがあります。一定以上のサイズがあって、かつ左利きで、かつパス出しができるセンターバックは貴重なので、岡山が J1 昇格を逃した場合、オフの移籍市場で人気を集めるのは確実です。次は27人目です。27人目は栃木 SC の平松です。 J2 は36節が終了しましたが、直近で清水に敗れた栃木 SC の J3 降格は確定しました。2度目の降格となりましたが、平松は3バックの中央で活躍しました。182センチなのでセンターバックとしては標準よりも少し下のサイズになりますが、総合力の高い選手です。全ての能力が高い万能型のセンターバックといえます。ジュビロ磐田のユース育ちですが、2023年に大卒で栃木 SC に加入しました。栃木の J3 降格が確定したので、能力の高い若手のセンターバックである平松に対して多くの J2 のクラブが獲得に乗り出すと思われます。移籍市場で人気を集めると考えられます。次は28人目です。28人目はベガルタ仙台の姿です。2022年の J2 で4位と大躍進して、クラブ史上初の J1 昇格まであと一歩のところまで迫ったロアッソ熊本の主力選手でした。2023年に仙台に完全移籍しましたが、新天地の仙台でも主力として活躍しています。183センチなので標準的なサイズですが、身体能力が高くて得点力の高さにも定評があります。仙台で活躍して J2 の中ではトップクラスのセンターバックと評価される選手になりました。プレーオフ争いをする仙台が J1 復帰を逃した場合、 J1 のクラブに個人昇格しても不思議はありません。次は29人目です。29人目はモンテディオ山形の西村です。187センチとサイズに恵まれた大型センターバックですが、ビルドアップも得意です。総パス数は2165本で J2 全体で4位です。パス成功率も 87.2% と高確率です。2020年に大卒で大宮に加入しました。大宮で活躍して2023年に山形に移籍をしましたが、後方から丁寧にパスをつなぐ山形のサッカーにうまくはまりました。今シーズンの後半戦に快進撃を見せている山形の主力として目立った活躍を見せています。ここまで33試合に出場しています。サイズとビルドアップ能力を併せ持った優れたセンターバックなので、山形が J1 復帰を逃した場合、 J1 のクラブが興味を示すのは確実です。その一方で古巣の大宮はレッドブルが経営に参加して資金力が大幅にアップすると思われます。大宮は J2 復帰を決めましたが、古巣の大宮への復帰というのも全くありえない話ではありません。最後の30人目も山形の選手です。レフティーのセンターバックの阿部隆です。山形に加入する前は徳島で活躍しました。180センチなのでセンターバックとしては少し小柄ですが、身体能力が高くて左足のキックは
絶品です。正確無比な左足のミドルパスで局面を大きく変えることができます。今シーズンが加入1年目ですが、山形でも重要な戦力になっています。パスサッカーを志向する山形のサッカーにうまく馴染みました。徳島時代もポジショニングを意識したサッカーに取り組んでいました。クレバーさも彼の大きな武器となります。パスをつなぐサッカーを志向する J1 のクラブが彼の獲得に乗り出す可能性はあります。徳島時代の2021年の序盤戦は J1 でプレーしましたが、わずか5試合の出場のみ。この年は6月1日に J2 の岡山にレンタル移籍となったので、 J1 経験は非常に少ないと言えます。ということで、以上のような10名をピックアップしました。センターバック編は今回が3回目ですが、これで最後です。センターバックのポジションは若くてサイズがあって能力の高い選手がどんどん出てきます。このポジションはかつては日本サッカー界の弱点と言われましたが、冨安、伊藤洋輝、板倉などが欧州の規模の大きいクラブで活躍しています。センターバックのポジションはむしろ日本サッカー界の強みの一つになっています。サイズとビルドアップ能力と高い身体能力を合わせ持った高水準の大型センターバックがどんどん出てくる時代になりました。いい時代になりました。センターバック編はこれで終了です。4回目となる次回の動画は左サイドバック、左ウィングバック編です。見逃し防止のためにもチャンネル登録をよろしくお願いします。サッカーコラム J3 プラスチャンネルでした。最後までご視聴ありがとうございました。それではまた。